こんにちは、ピョキシャローです。今回は愛知県半田市日東町の T 字路で自転車に乗った会社員の男性が大型トラックにはねられ死亡した事故について客観的な意見と自分の気持ちについてお話ししていきたいかなと思います。でですね、今回は2020年の10月7日午前7時半ごろ、愛知県半田市日東町の信号のある T 字路で自転車に乗った会社員の榊原隆起さん20歳が大型トラックにはねられたと、榊原さんはその場で死亡が確認されたということで、警察は大型トラックを運転していた半田市の会社員榊原健一容疑者49歳を過失運転致傷の現行犯で逮捕したということで、榊原さんは横断歩道を渡っていたところ大型トラックにはねられたとみられ、警察は事故の状況を詳しく調べているということです。でですね、客観的な意見としては、横断歩道を渡っていたのにかわいそうに、車は止まるものだと確認せずに行くのは歩行者以上に自転車が多いと思います。自分の身は自分で守るとよく言いますが、本当そうだと思いますと言った意見が多かったかなと思います。でですね、自分の気持ちとしては、本当にすぐ先というか、明日、自分の身がどうなるかわからないって言ったことが結構ありますよね。本当に全然普通に会社に行くその時間にまさかトラックにひかれて死んでしまうなんて誰も思わないっていう、まあ、家族の方もそうだし、まあ、本人もが最もそうだと思うんですけど、本当に気をつけなきゃいけないなってすごい思いました。横断歩道を渡っていて、で、まあ、来ないだろうって、まあ、普通は考えるんですけど、本当に正しい運転をしている人間だけじゃないっていうことですよね。まあ、今回、青信号だか赤信号だか、そういったことは書かれてないんですけど、まあ、信号のあるって書いてるか。だけど、歩行者、自転車が渡っているときは車は止まるっていうのが普通なんですけど、まあ、それを守れない人間が普通にいて、まあ、そういう人間によって殺されるのって、すげえ理不尽だなって思うし、そういった人間がいるからもっと気をつけなきゃなっていうのはすごい思いました。はい、ということで今回は愛知県半田市で信号のある T 字路で自転車に乗った会社員の男性が大型トラックにはねられ死亡した事故についてお話ししてきました。それでは。ご視聴ありがとうございます。この YouTube 動画では雑談、本格配信、ゲーム配信を主にやっております。また引き続き頑張っていきたいと思いますので、よろしかったら上にあるチャンネル登録ボタンをポチッとお願いいたします。あとグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。じゃあね。